これね、マークはおいおい分かると思う。ここのちょっと。そしたらビスケットとかかますんやけど、そういう機械持ってないけど。こうやって自分はこうやって互い違いにかける。板と板こう合わせて、こう上だけで挟むとパタンってなる。ただこうやってまああんまりならんけど、こっちの方が気持ちがいいかな。本当は1日置くのがベスト。ただ多分まあ 2,3 時間でも加工する分には問題ないかなぐらいで。これをくっつけたのがこれね、きれいにくっつきます。でこれを今度また製材していきます。位置を出してあげて、こんな機械で取ります。こういう機械が非常に便利な機械。で1枚、今回2枚使うからでこんな。うわ、ちょっと待って。の天秤が、普通自分たち製材所で買うからこうザラザラが来るんだけど、多分ホームワイドとかで行って買う場合はこういうもうカンナかかっている状態のがあると思います。ただ割高。ああ、そうそうね。で、ね、やっぱり自分たちはこう
サイズは作りながら決めたりするところがあるんで、だいたい大きめをもらって製材しますっていうので、これ今回何倍400、47ミリ、47ぐらいあるんで、これ40まで落としていきます。こうやってこういうね、75度ジグ、刃も傾くんやけど、そんなに傾けて切ると怖いんでしません。こんなのはもう本当にお金にならない手間。まあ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 。誰も気づかん。ね。まあこれがやるのとやらないとじゃまた変わってくるし。自分の。よいしょ。で、こういう組み立てるの一個一個こうやって置いてなんか測ってくっつけるのはめんどくさいっていうか分かりにくいのでジグ作ります。こんなジグここに、ね、これ角取った方が下これ置きます。足置く。で今度ここ穴が開いてるんでこれが上でこう置きますね。もうあとあれがいた65ミリで位置わからないのでこれもやっぱりジグ作ります。僕はもう打つ位置です。でこれちょっと角度ついてるのがこう足の角度、こうねじ入れる角度でないとこうやって打つと飛び出てしまうので打ちます。はい、こうやってしっかり押さえてないで外してしっかり押さえて打つでこうすくうということですね。でまたここにセットしてで今回ここ足が直角になるようにここに留めペタッとそしたらこうやってポッと足を当てると直角になる。次打つとこがね。でまた打つ。これの繰り返しです。プロか素人か
で組み立て完了。どっかで取る？いいですよ。白ボンドで取っていきます、ね、今度こうやってこれに上の板をペタッと貼るだけで、じゃあどうやって押さえようかって、ね、まあやっていきましょう。でこれ白ボンド、これ普通の白ボンドです。ごく普通にホームワイドで売ってる白ボンド。やっぱここもこうやってまんべんなく伸ばしていきます、ね、これも手間っちゃ手間。せなあせんでもいいのかもしれない。上から木目を揃えてしまうと割れやすくなるので、こうやって直角に木目をずらしてあげます。コンパネとかもそうやって作ってますね。でちょっと押さえてあげてね。で今回後ろこんなのを作ってみました。こうやって押さえです。直接クランプをかますとどうしても傷がつきますね。なのでまたこういうの上も同じように作ってあげておけば後が楽。最初は大変だけど後がものすごく楽で、クランプ軽く締めながら、もうズレがないと、まあ多少ずれても問題はないんですけど、まあずれない方がいいかなって。さあこれ100均です100円にそんなの売ってるんですね。これ昔の100均今な効率下がりましたね。効率が落ちたよ。昔の良かったよ。これいっぱい買っときゃよかったなと思って昔の100均すごいね。どれだけやってで、はみ出たのはちょっと取っておくといいかな。前のがこうやってあります。外すの簡単って。で取り外したらこんな感じですね。まあ少し段があるのでこれを今度削っていきます。このザラザラを。丸みをつけます。これも同じです。これフリマ丸くできると、もうほぼほぼ完成に近づいた。こうやってザラザラができてしまうので今度これを取ります。こうやってもう手の感触が一番わかる。
で、ここまで来たらもう組み立て完成。まあミスじゃないけど、油して植物性オイルっていうのを塗っていきます。日本でいうと蜜蝋、ね、これをこうハケで塗るんじゃなくして、こういうので布でずっと伸ばしてください。じゃあ色がこれ何の効果があるかっていうと、あれやね、やっぱり保存性もアップするし、ちょっと汚れもつきにくくしてくれるし、なんたって綺麗なツヤが出てくる。これ塗ってないんですね。塗ったの塗ってないね。気になる方はこういう手袋をしてください。これの方が指紋がつきにくくていいのかなとは最近思いましたね。自分が一番おすすめするのは靴下。あれが一番使いやすい。特に冬用。それ用に買うとかはないですね。ない古くなったやつ。古くなったやつ。もうそれこういうのもやっぱ靴下がちょうどいいサイズでのいいわ。まんべんにそうすると色変わってきれいで終わりです。塗り残しがないかない。ここはちょっとまだ塗りません。塗らないです。なんでかというと滑り止めを貼ります。なのでこれはここで完成。うちの子供に内職させたり給料発生しますね。発生したよお小遣いが。お小遣い。これ結構切るのめんどくさかったですね。こういう滑り止めは100均です。100均はいいな、役立つね。で本当はこの真四角でもいいんやけど、ちょっと角を押してもらいました。ちょっとちっちゃいね。サイズいい感じにくるんだけどあ、本当角が取れて。これを取るのは結構めんどくさいよね。これも一手間やなまあやるかやらないか。それも気づく人は気づく、気づかない人は気づかない。でこれで本当に完成じゃない。で本当はこれもう完成でもいいんだけど、本当これワックス塗って、これも1日ぐらい、今日塗ったら明日ぐらいに、こういうもう使い古しのペーパー、これ結構何番使うんって言われるんやけど、俺何番とか知らない多分番数的にはもう分からん。本当はこうやって今乾いてないからこうやってもう染みるんよ。乾いた状態だったらこれがちょっともっときれいにで後でちょっと拭いてあげれば、この一手間をやるかやらないかで出来が違ってきます。で完成です。これで本当に完成、終わりです。
はい。高校生ぐらいの火のつけ方もわからない。俺もわかんないと思う。それも教えよったよ。俺のロゴね。ほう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 。これもな、始めた頃に作ってもらったよ。それ押すんですか、椅子に。そうそう。これがそうですね。そうそうそう。苦い思い出がある。昔の彼女と一緒に考えたまあ今奥さんやね。ジャンク。いやいや、ちょっとな。それ奥さん見て大丈夫かな。うん。いや、知らん知らん。見たって大丈夫。レーザーより味は出るよな。レーザーにはない。そうはね。でもね、めんどくさいな。で、やっぱな、押し方によってね、あれが出るよ。ムラが出る。あ、うまくいったって時は、あ、いい、押します。結構な。あら。うん。これで、本当の完成。これです。